マテリアルズ愛。史上最悪の航空機事故と言われた日航機墜落、その原因を突き止めたのはニムスだったってこと知っていました？高速増殖炉モンジュのナトリウム漏れ事故、国産 H2 ロケットの打ち上げ失敗、皆さんが記憶に留める大事故が起きるたび、二度と同じ過ちを繰り返さないために原因を究明する役割を担ってきたのが実は NIMS なんです。現場から拾い集めた破片からわずかな痕跡を見つけ出し、一体何が起きていたのかを追求する金属のエキスパート集団、 NIMS 事故調査メンバー。技術の盲点を見つけ出し、安全の確保に今日も挑んでいます。日本各地で起きる様々な事故には簡単には原因がわからないものが数多く存在します。しかしわからないまま放置し、再び同じ原因で悲惨な事故が起きることは何としても避けなくてはいけません。そこでNIMSは警察や運輸安全委員会から提供された事故機体の破片などを預かり、豊富な知識をもとに原因究明に当たっています。調査の第一歩は破片全体から原因の種類を可能な限り絞り込むことです。特に破断面には多くの情報が潜んでいるので、全体を網羅した観察を行います。例えばこの破片は断面の一部が平らになっています。これは金属疲労で折れた証拠です。こちらの断面は凸凹している上、大きく歪んでいるので、急激な力がかかって引き裂かれたことが推測されます。このように調べたら、次は断面を拡大するため電子顕微鏡に入るサイズに切断します。電子顕微鏡では金属の組織の様子や破壊原因がわかる特徴的な模様を丹念に探し出していきます。2002年 NIMS に持ち込まれたのはモーターグライダーという飛行機の事故調査でした。事故はプロペラの落下、飛行中に突然プロペラが脱落し、機体はかろうじて滑空し着陸できたということです。調査を担当した古谷はまずプロペラを止めていたボルト部分をルーペで調べました。6本あるプロペラ固定用のボルトは全て折れていましたが、その断面は6本とも同じ方向性を持った模様をしていることがわかります。どれか1本が最初に壊れ、残りが後から破断したのではなく、6本すべてが同じ理由で同時に破断したことが予測されました。さらにボルトを電子顕微鏡で観察すると、どのボルトもおよそ半分までは金属疲労による割れが進み、残りは強い力で引きちぎられたことが分かりました。このことから、エンジンをかけるたびにプロペラを回す力でボルトが金属疲労を起こし亀裂が発生、残りの部分だけでは力に耐えられなくなり破断したことが分かりました。しかし古谷はここで疑問を持ちました。通常プロペラはエンジンの回転を伝えるハブに密着して固定されるため、面全体の摩擦によって回転を伝えることになり、ボルトにはそれほど大きな力はかからないはずです。なぜ一度に6本ものボルトが折れるほどの力が働いたのか。実は一月半前に部品を交換した際、誤って不要なゴムのリングを挟んでプロペラをネジ止めしていたことが分かりました。そのためハブとプロペラは面で密着しておらず、ボルトだけでプロペラの回転力に耐えなければならなかったことが分かりました。古谷が見つけた強い力が作用し6本同時に疲労したはずという推論により、事故の原因が明らかになったのです。1985年に起きた日航機の墜落事故、機体後部にある圧力隔壁が金属疲労により壊れたことを突き止めたのはNIMSでした。高速増殖炉モンジュのナトリウム漏れ事故、国産 H2 ロケットの太平洋墜落など、皆さんの記憶に残る数々の事故でNIMSは原因究明を果たし、その結果は同じ事故を起こさせないための改善に役立てられています。